もう別れよっかな。彼氏さんと何かあったんですか？いや、昨日喧嘩したの。もういい加減疲れてきたってさ。しかも毎回大声で怒鳴ってくるの。それに私の話は全く聞かず自分の意見ばっかりでさ。一定数いますよね。喧嘩のゴールを理解や和解じゃなくて自分が勝つことに設定してる男。それ彼がまさにそれなの。まあ女にもいますけどね。いや本当さ、黙らせるのが目的っていうか何なのかな。ね、わかる？はい。なんかさ、たまに受け止めてくれるか試してる気もするんだよね。そう思うとだんだん私じゃなくてもいいのかなって思えてきて、なんかそういうのってめちゃくちゃ冷めない？そもそも私は規制的に話ができない人は論外なので冷めるも何もないですけど、自分の代わりがいるって部分は気にすることじゃないですよ。なんで？自分じゃなきゃダメだよって絶対大事よ。いや、総理大臣ですらあんなに代わりがいるんでね、自分の代わりがどうこうとか気にすることじゃないです。今の総理大臣って誰だ？